写真展開催します。はい、どうもこんにちは、しょまです。ちょっと今日の動画はね、きちっとした格好でちょっとお届けできればなというふうに思っているんですけれども、このチャンネルではあまりしたことないようなタイプの告知ですね、ご報告がございます。と言いますのも、2024年4月19日から21日の3日間で、写真展を開催することになりました。はい、ということでですね、テーマは今こちら出ているかなというふうに思うんですけれども、ノーザンライツというね、写真展を開催させていただきます。今回の動画では、僕が初めて開くそんな写真展の告知ということでお伝えできればなというふうに思っております。今回、写真展を開催した経緯であったり、どんな写真展なのかっていうところですね、また合わせてあまりこう写真展で他にやってる方いないかなというふうに思うんですけれども、ちょっとクラウドファンディングもね、今回チャレンジしてみようというふうに思っておりますので、そんなこう全体の写真展のことが分かるような動画になればなというふうに思っておりますので、ぜひ最後まで見ていただけたら嬉しいなというふうに思います。またもし、興味持っていただけた方は、当日会場の方にお越しいただければ、僕が撮った、素敵な風景写真の写真展お楽しみいただけるかなというふうに思いますので、ぜひチェックしてみてください。ということで、今回の写真展、ノーザンライツ、ボリューム1アークというね、タイトルで今回させていただくんですけれども、いろいろな思いがあって今回、初めての写真展というところを開催させていただきました。そんなね、経緯のところからご説明できればなというふうに思っております。場所や、日時、その他詳しいことに関してはこの動画のチャプターを分けておりますので、詳細のところに飛んでいただけたり、概要欄から見ていただけると、スムーズかなというふうに思います。僕自身普段ね、どういう活動をしてるのっていうところなんですけれども、普段このチャンネルでは、日常をもっと楽しむために写真や映像をもっと身近にというテーマでお伝えをしている YouTube チャンネルを、やっております。こちらではね、僕がフォトグラファー、ビデオグラファーとして、普段活動しているので、そんな知見をね、共有しながら、ちょっとカメラをね、少しでも多くの人に、使ってもらって、日常を残すようなきっかけになればなというふうに発信をしているんですけれども、普段この YouTube の活動とは別に、フォトグラファー、ビデオグラファーとして、特に出張撮影っていうものを僕はメインで活動をしております。もう活動を始めてから5、6年ぐらいにはなるんですけれども、ウェディングの前撮りやオープニングムービーの制作、あとは七五三とかね、お宮参りをはじめとしたファミリーフォトっていうところを中心に、撮って活動をしております。そんな中で、実は僕、5、6年やってるとは言いつつも、フリーランスになったのは昨年の夏でございます。2023年の7月から、フリーランスとして活動しているんですね。で、去年のね、この辺りの動画とかを見ていただけた方は、ご存知かなというふうに思うんですけれども、実は去年の夏、2ヶ月ほどですね、北海道で活動をしておりました。フリーランスになってすぐのことですね。なので、独立してから最初の活動の場所を北海道に移して、そちらで、ウェディングの、ムービーだったり、前撮りであったり、ファミリーフォト、ご旅行の記念の写真とかっていうのを撮って活動しておりました。というのもね、僕はそもそももともと北海道にこう何か由縁があったりとかっていうことはないんですけれども、僕のチャンネルでも出てもらったり、僕も、出演したりしてるんですけれども、渡るくんというね、友達がかねてからの友達でして、北海道で活動してるんですけれども、その渡るくんのところに遊びに行ったタイミングでですね、北海道の魅力っていうところにすごい気づきまして、それが行ったのが2023年の1月2月ということで、結構冬だったんですけれども、夏はもっと綺麗だよっていう風にね、教えてもらったので、じゃあせっかくなら僕もね、もともとこう2023年の秋頃にね、フリーランスになろうっていうのをずっと決めてはいたんですけれども、ちょっと前倒しをして、夏の北海道からちょっとフリーランスとして出張撮影をするっていうところを始めようと思ったわけでございました。で、そんな中でですね、僕今回、この写真展はですね、風景写真の写真展になっております。なので北海道の美瑛とか富良野とか、そういったエリアを中心に風景写真、撮らせていただいたものを展示するような形になっております。なんですけれども、僕実はですね、ずっと出張撮影、主に人を撮ることをメインで活動していたので、風景写真って実はほとんど撮ったことがなかったです。ましてや風景の写真っていうものにあまり興味を持ったこともなかったんですね。なので、これは僕の中ですごい変化で、もともとね、こう誰かのこう日常とか幸せな形を切り取るっていうところをやっていたので、それをね、こう写真展で展示するのも、ちょっと僕としては何かこうモヤモヤするというか、別にそれは僕の作品というよりかは、もうご依頼いただいた皆様の写真ではあるので、あまりこうね、展示するっていうのはちょっと気が向かなかったんですけれども、やるなら風景の写真かな、でも風景の写真を別に撮りたいわけでもないんだよな、なんていうところを思ってはいたんですね。ただそんな中でも、昨年独立して、この1年の間に写真展という形で何かこう形に残るようなものをしたいなっていうふうに思っておりました。
そんな中でですね、北海道で生活をして1ヶ月ぐらい経ったところですかね。最初の1ヶ月はゲストハウスで、滞在させてもらってたんですけども、後半1ヶ月はちょっと当てがなかったので、どうしようかなというふうに考えていた時に、ある写真家さんたちに出会いました。それがですね、僕の中で結構運命的な、出会いだなと今でも思っているんですけれども、美瑛と富良野を中心にですね、活動されている、風景の写真家さんの合同の展示会リスタートというね写真展だったんですけれども、こちらに、伺った際に僕は結構衝撃を受けまして、というのも、まあ、元々僕が人を撮るのが好きだったので、そのタイミングでしか自分に撮れない写真が撮れるであったりとか、こう予期せぬ瞬間が撮れたりするっていうところに面白さを感じて、撮っていました。一方で風景の写真ってこうもうそこに行ってしまえば風景ってこう動かないし、まあ、あんまり面白くないよななんていうふうに思ってしまっておりました。なんですけれども、その美瑛で開かれた写真展を見に行った際に、あ、こんなに風景ってダイナミックに壮大に大きな動きをするんだ、でしかもそれが人とかであればもちろんこうディレクションをしてってことができるんだけども、風景ってもうどうしようもないぐらいの規模感の目の前の景色に対して自分はどう切り取っていくのかっていうところを、こう写真展を見ていく中ですごい気づかされたところがあって、あ、今までこう1ヶ月北海道で出張撮影をしてきた中で、あ、こんな風にこう風景というか景色と対峙したタイミングがあったんだろうかっていうのを結構考えさせられまして、でそれをきっかけにですね、僕も風景写真をちょっと撮ってみようっていう風に思ったんですね。でそれ以降はもう本当に朝早朝からもう本当に3時半とか3時とかそれぐらいに起きて、北海道の丘を車を走らせて、例えばこう雲海であったり虹であったりっていうような、気象現象、風景の現象っていうところを追って、写真を撮ったりっていうところをですね、ずっと1ヶ月間、過ごしていたんですね。まあ、もともとするつもりもなかったんですけども、車中泊をしてみたりというところで、結構フットワーク軽く、本当に毎朝、明け方明朝に起きて、撮影に行くっていう体験を通した中で、自分自身もすごい風景というか、このなんかちょっと大きなスケールの話にしちゃいますけども、こう地球との関わり方みたいなところをすごい考えさせられることがあって、あ、これはなんかやってよかったなというか体感してよかったなっていうふうに思っています。まあ、それ以降もね、今年に入ってからもいろんな日本各地、旅行をして、風景を撮ったりっていうことは今もしているんですけれども、そのなんか全てのきっかけになったのがその北海道でのこう写真展との出会いっていうところでございました。なので僕としては、まあそんな写真展がしたいっていうのが一つ大きいところとしてあるかなというふうに思いました。その合同の展示では、もともとね違う地域にいたんだけれども、美瑛富良野の、風景の魅力にこうかきたてられて、そこに移住してまで、風景写真を、日々撮っているっていうね写真家さんたちの展示だったんですけれども、僕もその方たちの熱意というか、こう風景との、向き合い方っていうところがすごい素敵だなというふうに思ったし、僕も心を動かされたところがあったので、ここは何かこうね、違う場所とはいえ今回東京で開催をするんですけれども、こう何かこう伝えられるところがあるんじゃないかな。で僕のまた写真展を見て、こう、あ、風景写真撮ってみたいなとか、夏の北海道に行ってみたいななんていうふうに思ってもらえたら、僕自身としてもすごい嬉しいなっていうふうに思うし、なんかそういった意味のある写真展をしたいなというところで今回、開催をさせていただいた次第でございます。まあね、こうやって YouTube で発信をして、まあなんかカメラの設定がとかこのレンズがいいよとは言っていても、結局何を撮りたいの、どういう写真を残したいのっていうところはやっぱり何かこう形にしないと、ただのこうね YouTuber っていう感じになっちゃうかなというふうに思うので、一人のね、フォトグラファーないし、まあ駆け出しの写真家として、何かこう残せるもの、思いを伝えられるものを今回形にしたいなというところで写真展を開催させていただくこととしました。僕自身もその写真展を経てこう風景写真にトライしてっていうことでね、こう写真を始めてからいろいろ、もちろん試してみてトライしてみてってことはたくさんあったんですけども、結構新しいことを、踏み出す一歩になったかなというふうに自分の中では思っているので、この写真展にもこう見に来てくださった方であったりとか、まあ、ちょっと違うオンラインでの関わり方っていうところもこの後お話しするんですけども、そういった写真展の雰囲気を感じてもらって、何かこう見てくれた人が新しい一歩を踏み出してくれるような、そんなちょっとメッセージも込めた写真展にしたいなというふうに思っております。はい、でここら辺からはですね、写真展のちょっと詳細という形になるんですけれども、今回は4月19日から21日金土日の開催で、東京都文京区のガラクタ工房さんというところのスペースをお借りして今回開催をさせていただくこととなりました。まあ、このねガラクタ工房さんに関しては、最寄り駅としては、まあ、東京メトロの早稲田駅か
江戸川橋の駅かっていうところから歩いて10分かかんないかなぐらいのところにあるんですけれども、まあ、僕もちょっと紹介をしてもらってその場所を訪れた時にそのガラクタ工房の皆さんとお話をしていく中ですごいねこう話があったというかこう熱い思いを持ってるなっていうところがすごい僕もシンパシーを感じたので今回こちらで開催をさせていただくことになりました。まあ、いくつかねこう写真展を選ぶ中での条件とかもあったんですけれども僕自身もすごい思い入れのある土地でもありますし会場の雰囲気も温かくて今まで撮らせていただいた方、まあ、特にねあの小さいお子さんがいるファミリーさんとかにも来ていただきやすいような空間かなというふうに思っておりますし僕自身も結構飲食系のねクリエイターの皆さんとちょっと仲良くてコラボしたいなっていうところもあったので、そういった飲食の提供もできるような場所がいいというところで今回の、写真展の会場ガラクタ工房さんを、選ばせていただきました。当日は素敵な空間になっていると思いますし、まあ、コーヒーであったりスイーツであったりっていうところも、ご提供できるかなというふうに思いますのでぜひこうねちょっと北海道のこうゆったりした雰囲気っていうところを写真展の会場でもなんか楽しんでいただけたら嬉しいなというふうに思っております。実際に僕も北海道で過ごしていた時にすごいこう時間の流れのゆったりした感じっていうところが僕の肌に合っていてというのもまあ僕自身はずっとね27、8年間東京に住んでおりましたのでそれまでこう地方で長い期間を過ごすってことはなかったんですけれども本当にねこうなんかゆっくりした流れの中でこう人と交流しながら過ごすっていう体験がね僕の中ではすごい印象的だったのでそんな体験を、この空間でもこの写真展の空間でもできたらいいなというふうに思って今回こうクリエイターさんたちも僕が仲良くてすごい大好きなねコーヒーであったりスイーツを作ってる皆さんなのでそういったねこうゆったりした雰囲気っていうのもコーヒーとお茶菓子と、一緒に楽しみながら、過ごしていただければなというふうに思っております。また今回4月の19日から21日というところで、まあ、なんでその日に開催したのというところに関しましては実はですねあの僭越ながら私が4月19日が、誕生日でございます。はい、なので、まあ、今回の写真展に関しましては僕自身初めての開催ということになりますのですごい大きな選択の連続でした。なので、まあ、何かしらのこう大きなきっかけがないと僕自身もこう開催期間を伸ばしたりとか実際こうやらなくなったりとかっていうところに甘えてしまうんじゃないかなというふうに思ったので今回、まあ、自分の誕生日っていうところをきっかけに初めての開催っていうところに踏み切ってみました。まあ、もちろんね誕生日っていうところで、まあ、僕が楽しいのはもちろんなんですけれども何かねこう僕に関わってくださった皆さんにも楽しい、写真展にしてもらってでそんな楽しい空間をね僕自身も共有できたら、まあ、これ以上の誕生日プレゼントはないかなというふうに思いましたのでそんな素敵な時間になればなというふうに思って、僕自身も今頑張って準備をしているところでございます。なのでもし、ご来場いただけた方に関しましては、まあ、写真展の開催おめでとうございますっていうところと合わせて誕生日おめでとうございますって直接言ってもらえると嬉しいなというふうに思っております。で続きましてですね、まあ、写真展での、まあ、どういうことをするのっていう話ですね。まあ、今回に関しては基本的に僕が北海道で夏の期間に撮った風景写真を展示をさせていただきます。それに加えまして、19日から21日までの開催期間中僕は基本的にずっと、在廊しておりますのでこう普段ねこう画面の中で僕のことを見ていただいている方はリアルで会える機会になっているかなというふうに思いますのでぜひお越しいただけるといろいろねこう相談とかも乗れるかなと思いますのでお話できればと思っております。そんな写真の展示であったり、まあ、僕の在廊以外にも、写真も実際に購入できたりポストカードとかのグッズも販売しようかなというふうに思っておりますのでそういった販売もあるというところと先ほども申し上げたんですけども僕のね仲良しな、クリエイターの皆さんたちに、コーヒーであったり、スイーツであったりというところも振る舞っていただこうかなというふうに思ってお呼びしております。今回、お声掛けしているのが3名の方いらっしゃいまして、まあ、1人目が、ニシムーさんという方でございます。僕自身ももう5年ぐらい本当に仲良くさせてもらってるのかなというふうに思うんですけどもめちゃめちゃ僕が大好きなフルーツサンドを作ってくださる方なので4月19日限定にはなるんですけれどもフルーツサンドも出してもらう予定でございます。ぜひ美味しいので食べに来てください。で続きましてえなりちゃんですね。僕自身も結構仕事する機会もすごい多くて本当に信頼しているクリエイターなんですけれども主にこうお芋クリエイターとして活動をしているのでお芋のレシピっていうところ、まあ、お芋といえばやっぱ北海道じゃないというところで今回の北海道での写真展にすごいマッチしてるなというふうに思ったのでもうぜひえなりちゃんに来てもらいたいっていうふうにねお話をしたところもう3日間前日行ってもいいですかっていうところでねすごい熱のあるねレスポンスをいただきましたので、えなりちゃんに3日間来てもらっておりますのでお芋系の美味しいスイーツとかね、ご用意しているかなというふうに思いますので
そちらもぜひえなりちゃんファンの皆様、そしてお芋ファンの皆様、お越しいただけると嬉しいなというふうに思います。で最後3名目が、バリスタであり、まあ、フォトグラファーもやってるスダッチですね。僕自身も、コーヒー買ったこともあるし、もうとにかく、ね、美味しいんですよ。北海道に行った時もやっぱりこうコーヒーを飲みながらね、ゆったりした時間を過ごすのとても好きだったので、そんな体験も今回、写真展の会場でも味わえたらなというところで、スダッチにもお願いをして、コーヒー豆も焙煎してもらうし、入れてもらうというような形になっております。スダッチに関しては19日と20日は、いてくれるのかなというところですね。21日はちょっと形を変えての提供になるかもしれないんですけれども、そんな形で3名お呼びして、写真展盛り上げていただこうかなというふうに思っておりますので、写真はもちろん写真のことがあんまりわからないよっていう方もね、僕も説明したりもするし、一緒にこう楽しめるような空間にできればなというふうに思っております。まあ、正直ね、こう写真がわからないよっていう方多いと思います。僕も写真始めてからも正直写真展とかこうアートって何がいいんだろうとかってね、なかなか難しいなと思っていたところもあるんですけれども、その写真を撮った人であったりとかアートを作った人のお話を聞きながら、見てみることによって、新しく自分の中で感覚が開かれる感じというか、あ、なるほど、そういう風にこの写真って撮られたんだって分かると、アートっていうよりか体験としてすごい楽しいものだったなという風に過去にも写真展に行ってみて思ったので、そんな空間作りっていうところを今回お呼びしたクリエイターの皆さんとガラクタ工房さんと作っていければなという風に思っておりますので、写真とかアートあんま分からないよという方もお楽しみいただける、写真展になっているかなというふうに思いますので、ぜひ当日楽しみにお越しいただけると嬉しいなというふうに思います。はい、で最後にですね、まあ、とはいえ行けない方もいるよねというところで、僕自身北海道に滞在している期間に仲良くなった皆さんもかなり多くて、そんな方々からもね、なかなか北海道からこう行くの難しいっていうようなお話は聞いてるし、まあ、もちろんそうだなというふうに思いました。そこで、僕自身ちょっと今回新しい取り組みというかチャレンジをしてみたいなというふうに思っております。それがクラウドファンディングでございます。クラウドファンディングっていう言葉をそもそも、ね、あんまり聞いたことない方もいるかもしれませんが、ネット上のシステムを生かして多くの人から少額の資金調達をしてこうプロジェクトを達成させるというような枠組みのことをクラウドファンディングと言います。まあ、これ言うと逆に分かりにくくなっちゃうかもしれないんですけれども、応援したい人や応援したいものに対して支援ができるし、それに対してこうリターンがあるよっていうような仕組みになっております。で今回はそんなクラウドファンディングのリターンのシステムをうまく使いまして、オンラインでも写真展が楽しめるようなコンテンツをお届けできたらなというふうに思っております。このクラウドファンディングではいくつか、僕がリターンをご用意しておりまして、まあ、写真展の開催前までで締め切ってはしまうんですけれども、一番のやりたいこととしては、北海道とか遠方の方であったり、今回、予定が合わなくて来れなかった方にも楽しんでいただけるような、写真展会場を僕と一緒にこう内覧しながら楽しめる動画コンテンツっていうところを、限定公開の形でお届けできるようなシステムを今考えております。これは、クラウドファンディング、今回はね、キャンプファイヤーっていうところ、まあ、一番大手のね、そういうサービスのところを使っているんですけれども、そちらから、限定の動画コンテンツの、リターンを選んでいただきますと、写真展の最終日の午前中にですね、動画のコンテンツが、届くような形でご用意しようかなというふうに思っておりまして、その動画では実際にこう写真展の会場を回りながら、で僕もちょっと解説をしながら、この写真にはどういう思いがあって、どういうふうに撮ってっていうところをね、解説するような動画のコンテンツを今考えております。そうすることによって、まあ、当日もね、もちろんこういろんな人とお話はしたいなと思ってはいるんですけど、どうしてもやっぱ時間の制限とかもあったりするので、ご来場いただいた方にもこう、あ、こんな思いでこの写真で撮られたんだっていうふうにこう復習するきっかけとか、しっかりこう写真を改めてゆっくり見るきっかけにもなるかなというふうに思いますし、来れなかった方に関しても遠方からも写真展を、まあ、僕と一緒にこう楽しんで、もらえるような感覚になるんじゃないかなというふうなところで、まあ、僕自身もね、 YouTube をこうやってやっているので、まあ、動画のコンテンツと掛け合わせて写真展をこうオンラインで楽しめるコンテンツとしてお届けできればなというふうに思っております。まあ、ここのね、料金設定とかに関しても1500円としてるんですけれども、まあ、関東の方もその会場までこう行くにあたっての往復の電車賃ぐらいの価格で、遠方の方も楽しめるようにという思いで、今回設定をさせていただいております。もしよろしければそういったコンテンツも、リターンとして選んでいただいて、この写真展のプロジェクトにご支援いただけると嬉しいなというふうに思っております。またその他にも、遠方でまた、予定が合わず来れなかった方への特典としまして、ポストカードをクラウドファンディングのプロジェクト上でも注文できたり、 A4A3 の写真のご購入というところも、リターンとしてご用意しているので、そちらから写真展を支援することもできるような形になっております。
でまた、ご来場いただける方への、早割特典みたいな形で、写真展当日は、撮影会の企画もしております。ワンカットの撮影会というところをね、普段のプランよりもぐっと抑えて、撮影会という形式で写真展会場で開催しようかなというふうに思っているんですけれども、早割のチケットっていうところを10組様限定でオンラインのこのプロジェクト上でもリターンに入れております。そちらからお申し込みいただければ、当日普段ワンカットのところにもう1枚おまけして2カットの撮影会とさせていただければなというふうに思っておりますので、ぜひね、当日お越しになる予定の方で写真撮ってほしいな、プロフィール写真欲しいなとか、ファミリー写真欲しいなっていう方は、ぜひそちらからもご支援いただけると嬉しいなというふうに思います。また多分 YouTube、見ていただいている方にとってはすごいいいコンテンツなんじゃないかなというふうに思うんですけれども、今まで僕自身個人でね、こうなんか何か教えるっていう機会、写真教室みたいなところの機会はご用意してなかったんですけれども、今回ちょっとこの写真展を記念に一度開催してみようかなというふうに思いまして、まあ、おしゃべり会相談会っていうところを、オンラインオフラインそれぞれちょっと開催しようかなというふうに思っております。オンラインで、まあ、僕と1対1で写真のことやカメラのことを、まあ、仕事表現のことを何でも構わないんですけども、ざっくばらんに相談できる、オンラインでの機会っていうところを今回リターンに入れております。こちらね、30分のものと60分のものと、写真や動画をやっていてカメラってやっぱり直接教わないと分かんないよっていう方に関してましては、2時間という枠でオフラインでも直接教えられるような機会も今回リターンとして一つご用意しております。まあ、場所はちょっと限られちゃうんで東京と北海道だけという形にはなるんですけれども、これもなんでこんな機会を今回このね写真展のタイミングでご用意したのかというと、今回の写真展を見て新たな一歩を踏み出してほしいなっていう思いはすごいあるんですけれども、とはいえやっぱそれだけでじゃあ何からすればいいんだろうってわからない方もね非常に多いと思うんですよね。僕自身はもともと写真を撮っていて、それなりの知識であったり技術ってとこがあったので、すぐあ、じゃあ風景写真をやってみようっていろいろトライアンドエラーができたんですけれども、とはいえ何から始めていいのかわからない、まあ、そもそも写真じゃないかもしれない、カメラじゃないかもしれないという方もいらっしゃると思うんですけれども、そういった方にも何かこうもっと踏み込んだアドバイスができるような形で、今回マンツーマンでもねこうご相談いただけるような機会までやると、こう体験として何かこう新しい一歩を踏み出そうって思ってもらえる方もいるんじゃないかなというふうに思ったので、今回そういったオンラインオフラインでさらにこうね一歩踏み出すきっかけを与えられたらなというふうに思ってご用意させていただきました。まあ、やはりねこう一定ネットとか新しい環境で見てみると、こういうクラウドファンディングとかってあまり受け入れられない方も多いかなというふうには思うんですけれども、まあ、僕自身今までやってきたこととこれからやりたいことっていうところを考えた時に、こういうクラウドファンディングを利用してこういうリターンを返すことによって何かこう面白いことができる、誰かがこう一歩踏み出せるような機会になるんじゃないかなというふうに思って、単なる写真展ではなくこういろいろ考えてみたところではあるので、ご共感いただける方だけで大丈夫なので、そういったねリターンのところもちょっといろいろこう楽しみに見ていただきながらプロジェクトの方にご参加いただけると嬉しいなというふうに思っております。またそういったリターンではなくて、まあ、ただただ、僕の活動であったり今回の写真展を応援したいという方もいらっしゃるかもしれないなというふうに思いましたので、写真展並びにこの YouTube チャンネルへの協賛という形で、そういった枠も設けさせていただいております。それぞれの、リターンに関しても、上乗せのこうご支援みたいなものもできるようなので、お気持ち程度にもしちょっとねなんか上乗せしたいという方がいればそういった方法もできるようなので、無理のない範囲で選んでいただけるといいのかなというふうに思います。またちょっとねクラウドファンディング周り、僕自身も支援する側は何回かやったことあるんですけども、開催する側は初めて、また並びに写真展も開催するのが初めてなので、手が行き届いていないところもあるかなというふうに思います。もしねちょっとそういうところを見つけた際にはインスタの DM であったり、まあ、YouTube のコメントでも大丈夫ですので、ちょっと至らない点ありましたら教えていただけると対応させていただきますのでよろしくお願いいたします。その他質問もいつでもお待ちしておりますので、クラウドファンディングこれよくわかんないっていうところがあれば質問をしていただけると嬉しいなと思います。多分長くなっちゃっているかなというふうに思いましたが、今回の動画はそんな僕ショマの初めての写真展ノーザンライツボリューム1アークというところでこちらの告知をさせていただきました。まあね、今回ボリューム1って言ってるので来年もやりたいなというふうには思っているんですけれども、まずこの第1回目っていうところをしっかり成功させて多くの人にこう見ていただいて、こうなんかねいい影響を社会にこう与えられたら、僕自身もフォトグラファー写真家として嬉しいなというふうに思いますので、クラウドファンディングもそうだし会場に見に来ていただけるのも本当に嬉しいなというふうに思いますので、ぜひぜひお時間合う方は、ご来場いただけるときっと何かこう自分の写真にいい影響があったり考え方にいい影響があるようなものにできたらなというふうに思っておりますので、
会場でお会いできるのを楽しみにしております。写真展に関しての詳しい情報は概要欄にも掲載しておりますが、クラウドファンディングのページであったりインスタグラムのストーリーズハイライトのところにもまとめておりますので、そちらから見ていただいて当日ご来場いただけるのが間違いないかなというふうに思います。その他もしね変更事項であったりアナウンスがあれば、基本的にはインスタのストーリーズでリアルタイムに発信をしているかなというふうに思いますので、そちらも SNS チェックしてお待ちいただけると嬉しいなというふうに思います。それではちょっとね緊張しましたけれども大丈夫でしたかね、うまく伝わってるのかな。まあまだまだねこう写真それぞれの思いであったり写真展の開催の思いっていうところはぶわーっといっぱいあるんですけれども、それだけだとねもう多分今40分ぐらい話してるけど1時間2時間とか平気でいっちゃうぐらいなので、まあ、続きの話は、会場であったりオンラインの動画コンテンツの中でも作品と交えて一緒にお話ができれば嬉しいなというふうに思っておりますので、楽しみにお待ちいただけると嬉しいです。それでは会場またはオンラインの動画のコンテンツでもお会いしましょう。それではショマでした。ありがとうございました。ふう緊張した。大丈夫かな。よろしくお願いします。